皆さんこんにちは、よしぞうです。今回はついに P5X に実装された原作キャラクターフォックスについて解説していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。フォックスの特徴は何といってもカウンタースキルです。フォックスはダメージを受けた時 65% の確率でその敵に反撃を行います。反撃のダメージはそこそこといった感じですが、フォックスは敵の攻撃を自分に集めカウンターそのものを強化するスキルを持っているため、味方のことを守りながらダメージを出していけるのが最大の特徴になっています。またカウンターの確率は 65% になっていますが、ハイライトスキルを使うとカウンターの確率が3ターンの間 100% になるため、ハイライトを使えば常にカウンターが発動するキャラクターになります。それでは他のスキルについても見ていきましょう。スキル1は敵全体に氷結ダメージを与え、敵をさらに氷結状態にします。悪くないスキルですが、スキル2が強力なためあまり使われません。敵を氷結状態にしたい時に使ってあげましょう。スキル2はランダムな敵単体に氷結大ダメージ、これを5回繰り返します。さらにシールドを持っているとダメージが上がります。全体攻撃ですが、敵が1体しかいない場合も大ダメージを与えていける優秀なスキルですね。基本的にはこれで攻撃していきましょう。そしてスキル3、これがとにかく強力です。2ターンに1回発動できるスキルで、このスキルを使った後次のカウンターが確定発動の全体攻撃になりダメージが上がります。さらにフォックスはシールドと2ターンの間ダウン無効、そして精神異常デバフの無効状態を獲得し、さらに敵全体を挑発状態にします。挑発状態の敵は必ずフォックスを攻撃してくるようになるため、このスキルを2ターンに1回使ってるだけで敵の攻撃は全てフォックスに集まる状態になります。弱点を突かれてもダウンせず、洗脳なども効かない大変優秀なスキルですが、シールドの獲得量はそんなに多くはありません。フォックスの全スキルまとめがこちらになっています。フォックスはシールドを獲得するたびにダメージが上がるスキル、そしてスキル3を発動すると1ターンの間貫通が 20% アップする状態を獲得できます。シールドで耐久力を確保しながら高いダメージを出していくフォックスはそんなコンセプトのキャラクターになってます。さらにフォックスが与えるダメージは攻撃力ではなく防御力を参照します。なので防御力を上げれば上げるほど耐久力と火力を兼ね備えたキャラクターになっていきます。フォックスの武器についても見ていきましょう。星4武器でも防御力とダメージがアップしますが、星5武器はかなり強いですね。防御力 45% アップに加え反撃ダメージが合計 72% アップしますから、かなり強力な星5武器だと思います。続いてフォックスの刑事カードセットについて見ていきましょう。フォックスは贅沢で氷結ダメージとカウンターの攻撃力を上げつつ、成長でさらに氷結ダメージを上げていくといいですね。おすすめメインステータスは月がダメージボーナスか防御力、星がクリティカル率、タツが防御力になっています。基本的にはアタッカーのように育っていくと良いですが、使っていてフォックスが倒されてしまうという場合は防御力を優先していくと良いでしょう。サブステータスも同様にダメージボーナス、貫通ダメージ、防御力と上げていくと良いですね。フォックスの突効果についても見ていきましょう。フォックスもかなり優秀な突効果を持っています。すべてカウンターの性能をアップするものになっており、1突効果は強化カウンターが2回発動するようになるのでかなり優秀ですね。3突効果の自身の HP が 70% 以上というのも達成しやすく、5突のハイライトを使った際さらにダメージバフを獲得、6突は強化カウンターのダメージが実質 1.5 倍程度になると思われるので、かなり優秀な効果になっています。それではフォックスの強み弱みについてまとめていきましょう。フォックスの強みは何といってもパーティーを守りながらダメージを出せる点です。スキル3を使っているだけで単体攻撃は全てフォックスに集中するため、味方を敵の攻撃から守りつつカウンターでガンガンダメージを出していくことができます。ジョーカーなどの純粋なアタッカーに比べるとさすがにダメージ量はフォックスが劣りますが、耐久役とアタッカー役を同時にこなせるというのが大変優秀な点です。デバフもダウンも効かないため、そういったギミックを使ってくる敵を完封することもできます。フォックスのデメリットは耐久面のサポートが必要な点です。フォックスの耐久力は高いですが、さすがに複数のデッキからの単体攻撃が集中するとフォックスはやられてしまいます。また敵が全体攻撃を使ってくる場合、味方を守ることはできません。フォックスはシールドを獲得すればするほど火力が上がっていくため、フォックス以外のシールドサポートキャラと合わせて使う必要があります。またフォックスの勝手に発動するカウンターがデメリットになってしまう場合もありますね。このゲームはギミックが特殊な高難易度も多いため、勝手に攻撃されると困るという場面もありました。最後にフォックスのおすすめパーティー編成について紹介です。フォックスの性能を最大限活かすためには他のキャラクターでシールドを付与してあげることが重要です。おすすめはワンダーとパペットがシールドサポートになる編成ですね。
この時ワンダーのペルソナはキングフロストが一番おすすめになっています。キングフロストは味方全体にシールドを付与しながら防御力と氷結ダメージを上げてくれるというまさにフォックスのためのペルソナですね。ただキングフロストは入手が難しいため、キングフロストを手に入れるまでのシールド役はノルンがおすすめです。ノルンも味方全体にシールドを張りながら相手にデバフを与えることができます。残り2枠はどんな編成とも相性が良いですが、多段ヒットパーティーとは特に相性がいいですね。フォックスはカウンターで攻撃回数が多く、第2スキルも多段ヒットの攻撃になっています。多段ヒットパーティーの耐久役としてはうってつけです。さらにフォックスはユキとも相性がいいですね。ユキは味方単体に自動でシールドを張りつつ、スキル3で敵にダメージを与えながら味方全体にシールドバフとダメージバフを与えることができます。残り1枠は本当は祝福サポーターが一番いいのですが、現状祝福サポーターがいないため他のキャラクターを編成してあげてください。ここまでご視聴いただきありがとうございました。実はフォックス実装初日はもっと弱い性能で使ってみておすすめするほどではないかなと思っていたんですが、まさかの実装翌日にアッパー調整が入り、かなり強力なキャラクターになりました。耐久役と全体攻撃役を兼ね備えられるため、今までのジョーカーやマリアンを引いてない人にとっては特におすすめできるキャラクターになってると思います。これからも P5X の攻略動画をガンガン投稿していくので、もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。